じゃあ次、後頭部でこんな感じで手を組みましょう。そのままおへそをぐーっと覗き込みます。おへそを覗き込む。ちょっと手でね、サポートしながらおへそを覗き込むイメージ。首の後ろ、背中、肩甲骨のあたり、腰にかけて伸びてると思います。こんなに丸まんないよって方も大丈夫です。できるとこまでで。で、足はね、こう楽な状態にしといてください。もしあぐらがきついよって方いたら、途中でね、正座とか長座に切り替えても大丈夫です。呼吸止めないでおへそを覗き込む。よし、OK です。次は右足を伸ばします。で、右足の方に向かって体を倒す。右の裏もも、膝の裏伸びてくると思います。余裕があればつま先を手で掴みましょう。空いてる手で膝しっかり押さえてあげましょう。裏もものハムストリングスという筋肉伸ばしてます。これはね、お尻、骨盤のあたりから膝の裏までついてます。しっかり膝伸ばしておきましょう。つま先届かない人全然つま先触らなくても OK。膝だけしっかり伸ばしとく。呼吸止めないで、肩は力入れすぎないようにしましょう。OK。逆足いきます。左足を伸ばします。で、左足の方に向かって体を倒していきます。左の裏もも、膝の裏伸びてれば OK です。いまいち伸びないよって方、逆にね、膝ちょっと曲げて前に倒してみてもいいし、膝ピンと伸ばしてもいいし、つま先掴んでもいいです。自分でね、あ、ここ伸びるなって位置探してみましょう。裏もも、膝の裏あたりが伸びてれば、それで正解です。しっかり膝伸ばす。呼吸止めないようにして、肩もね、変に力入れすぎないようにしましょう。よし、OK。次、内ももストレッチです。右足をもう一回伸ばしましょう。で、なるべく股関節をこう開いておくイメージです。このまま体を真正面に倒していきます。右の内もも伸びてくると思います。で、内もも伸びれば OK なんですが、余裕があればつま先をね、真上向けておくとより効果的です。まだ余裕だよって方はどんどん前に倒れましょう。僕みたいに硬い方はもうこれだけでも十分 OK。すいません。僕もね、最初のチェックね、おでこ床につくかって言われると、ちょっと微妙なので、皆さんと一緒に柔らかくなりたいと思います。だからね、深いお腹周り痩せねえんだよっていうことですね。OK。次、逆足いきます。左足を伸ばして、なるべく股関節こう広げましょう。広がる範囲で OK。そのまま真正面体倒します。左の内もも伸びてくれば OK です。なるべくつま先真上向けて、ゆっくり体を前に倒していきましょう。左の内もも伸びると思います。こう膝のあたりがね、ピーンと嫌な感じするって人は、ちょっとその嫌な感じするところ、こうやってマッサージしてあげると取れると思います。呼吸はね、止めないようにしましょう。次の種目からちょっと上半身も動かしていきますね。ついてきてますか？もしね、スピード速い遅いだったら再生速度調整してください。やり方概要欄に貼っておきます。OK。じゃあ、あぐらで状態になりましょう。肘90度にして、閉じる、胸を開く。繰り返していきましょう。ぐっと閉じて、なるべく胸を開く。これ、肘つかないよって方、いけるところまで大丈夫です。肩腰痛みない範囲で OK です。これポイントは普段動かさない範囲まで動かすこと。スピードは重要じゃないです。ゆっくり大きく動かしていきましょう。呼吸は止めないで。肩ね、変な力入んないようにしましょう。ラスト、ぐっと閉じて。OK。じゃあそのまま頭の後ろ、後頭部で手を組みます。ぐっと胸開いたまま左右にねじる。なるべく胸を開いておく。肘同士はね、ぐっと離しておくイメージです。ねじる。この時ね、こうやって猫背だとねじれません。なるべく姿勢正しましょう。ちょっとね、足はあぐら崩した感じ。楽な状態で足は大丈夫です。しっかりねじる。これもね、スピード勝負じゃないですよ。普段動かさない範囲までねじることが目的です。頑張って。呼吸止めないで。しっかり大きくねじる。頑張って。よし、OK。じゃあ次は手をこんな感じ、肩に添えて大きく
後ろ回ししていきましょう。これもね、ポイントは普段動かさない範囲まで動かすこと。肘を限界まで高く上げて、肩甲骨寄せる。肘を限界まで高く上げて、肩甲骨寄せる。これをね、繰り返していきましょう。なるべく肘高く。で、後ろではね、肩甲骨をこうグッと寄せる。上げて、グッと寄せる。これも肩腰、痛みがある方、痛みがない範囲でね、行っていきましょう。ついてきてますか？サボってもいいし、再生速度いじってもいいですよ。OK。0秒はそれで9セット。